前回のあらすじ。内戦が終わった直後の弱ったフランスに宣戦布告した俺たちは、勢いで数々の都市を占領して、フランスを降伏させた。しかし、フランスがコミンテルンに入ったため、完全併合は難しそうだったので、アフリカのフランス植民地をもらって途中降和した。そして、そのままコミンテルンとポーランド相手にボコられていた枢軸に宣戦布告。まあまあ活躍したので、南イタリアをもらうことができた。そして、その後は中小国を併合しまくり、アフリカ、中東、インドの国々を滅ぼした。そんな中、友好国であるソ連は日本とイギリスによって滅ぼされんとしていた。そんな哀れなソ連を助けるのではなく、いっそのこと滅ぼして住民を保護するという、悪魔的な作戦である、オペレーションソキウスが実行されようとしていた。また、オペレーションソキウスに反対した右側のモブ顔は、カナリア諸島の強制思想再教育キャンプに送られてしまった。彼は一体どうなってしまうのだろうか？さて、カナリア諸島を送りにしてからしばらく経ちましたし、そろそろ帰ってくる頃じゃないですか？噂をしてたら、ちょうどよく帰ってきたようだな。いやー、思ったよりも悪いところじゃなかったぞ。最初の数日はなぜだか記憶が全くないのだが、それからは実質バカンスを楽しんでただけだったな。まあ、元気そうで何よりだ。さて、これで全員揃ったことですし、そろそろ作戦を実行に移しました。え？どうしたのですか？作戦は成功してソ連が滅んだだけですよ。家庭とか講和会議とかはどうしたんだ？そんなもの、全カットに決まってるじゃないですか。なんでカットしてるんだよ。前回1分以上尺を取って作戦説明した意味は何なんだよ。確かに、このくらいの年代だとゲームが重いから、ある程度は倍速使っても仕方ないけど、全カットはおかしいだろ。確かに、ホイロン動画界隈では加速主義が流行ってるし、それでも良かったかもしれない。しかし、これからは加速主義を超えて、カット主義の時代なんだ。ちょっと何言ってるかわからない。第一、加速主義っていうのは倍速編集をしまくるって意味じゃないんだぞ。それをよく考えて。カットせよカットせよカットせよ。ダメだ、こいつはもう手遅れだ。F、手伝ってくれ、こいつを一旦退場させるぞ。カットせよカットせよカットせよ。まともなのは俺だけなのか？カットせよカットせよ、ポーランドとその同盟国の消滅をカットせよ。やめろ、急展開すぎて視聴者がついてこれなくなる。カットせよカットせよ、ヨーロッパのイギリス海外国の消滅をカットせよ。キリが決まったジャンプ漫画みたいな展開はやめてくれ。カットせよカットせよ、大東亜共栄圏とのこの動画シリーズ最大の戦争をカットせよ。お願いだから少しくらい何か見せてくれ。仕方ないですね。じゃあロンドンにカットを犯したところだけ見せてあげます。そういったセンシティブなところこそカットしてくれ。カットせよカットせよ、なぜか枢軸国の名手となってアメリカの独立保障がなくなっていたアルゼンチンとの戦争をカットせよ。まあそれくらいはカットしても OK。 カットせよカットせよ、なぜか同盟国の参戦要請に応じず、同盟国がフィリピンしかいなくなったアメリカの家庭をカットせよ。ほう、世界の警察が世界の敵に屈する。さて、アメリカ戦までカットすると今回の分の尺が足りなくなるので、多少戦争の様子を見ていきましょう。よかった、アメリカ戦までカットしたら、このシリーズ終わりみたいなものだもんな。とはいえ、アメリカ戦もだいぶ時間かかったから、カットしまくっていくけどな。さて、そういうことで少し時間を進めたらこんな感じになりました。アメリカといえども、これだけ戦線が広いから航空機をそこまで飛ばしてこないと思ったのだが、平気で一つの空域に1000機以上の戦闘機を飛ばしてくるし、人に近い、ニューイングランドの空域なんか3000機以上の戦闘機が飛んできている。まあ、さすが世界最強国家といったところでしょう。我々も飛行場の建設と航続距離の長い重戦闘機の生産をして、制空権をアメリカから取り返しましょう。しかし、航空機を増やしたら意外にも早く制空権を取り返すことができたな。そうは言っても、制空権が取れたのは中央だけなので、五大湖の南側ではかなりの数の師団が包囲殲滅されつつありますけどね。まあ、彼らの犠牲のおかげで分断した上に、大規模山有地帯である、テキサスを占領できたからよしとしよう。さて、あの後なんだかんだ熾烈な戦いが続きましたが、最終的に、我々はアメリカに勝利しました。テキサスとカルフォルニアなどの石油産出地帯を占領して、燃料切れを起こさせたのがやはり良かったな。最新の潜水艦隊で通称破壊しまくったのも聞いていたと思いますけどね。さて、これであとはもう消化試合みたいなものだから、お前らの大好きなカットでも使いまくって適当にやっていいぞ。いえ、ここまで来るとカットを使うまでもありませんよ。準備をするので少々お待ちください。一体何を企んでいるんだ？わざわざこんなところまで呼び出して、何をするんだ？実は、お二人にはこちらを記者会見で呼んでほしくて。何、うむ、なるほど。いや、さすがにこれはまずいだろ。今さら何を言っているのですか？我々はアメリカを滅ぼした世界の覇者なんですよ。今までは顔出し NG、謎の指導者でしたが、これからは我々が世界統一の英雄であるとアピールするべきなのです。いや、俺たちは英雄なんか目指していなかったはずだ。
どうしましょうか。今の彼ではこれから先の戦いについてこれないでしょう。ま、待て、この展開は。カナリア諸島に送りましょうか。ま、待て、何をする。やめろ、やめてくれー。さて、記者たちが待っています。会見の方をお願いしますよ。記者の皆さん、はじめまして。私が世界防衛評議会の事実上のトップであります。今日は大切なお知らせがあったので、初めて顔出ししました。ご存知の通り、我々、世界防衛評議会は唯一残った大国である、アメリカを倒しました。しかし、世界にはまだいくつかの国が残っています。そこで、今回は我々から残った世界すべての国と、国の復活を望む人々に最後のメッセージを送ります。我々無政府主義者は、世界に国というものが残っていることを許しません。これは、無政府主義運動を始めた時からの根幹的な理念であり、普遍であります。よって、我々はこの理念の達成を邪魔する者は誰であろうと許しません。したがって、今残っている国々の政府は即刻機能を停止し、評議会に明け渡しなさい。もし、従わない場合には無慈悲な攻撃によって国家を壊滅させるでしょう。こうして、世界への降伏勧告がされたことで、ブータンなどの小国は国境を開いた。降伏勧告を受け入れず、徹底抗戦をしようとしたのはペルー、コロンビア、エクアドル、ベネズエラの連合体である、ボリバル帝国と、南米の大国であるブラジルだけだった。しかし、世界の覇者である、世界防衛評議会に彼らが勝てるはずもなく、マットグロッソ条約により、無政府主義の長い長い戦いは終わったのだった。ちなみに、俺はそんな話をカナリア諸島で聞いていただけだった。カナリア諸島に送られた時は、一体どんなヤバい手術、薬、拷問、洗脳をされるのかと。震えて夜しか眠れなかったが、意外にもひどいことはされず、島から出られないことを除けば、何不自由ない生活を送っている。しかし、これで本当に良かったのだろうか？噂では、もう一人のモブガオは世界征服の悪役として、今なお国家復活を企む奴らから狙われているらしい。それもこれも、もともと F があんなにも世界の敵アピールが過ぎる演説をさせたのが悪いんだ。頭がいいあいつならそんなこと事前にわかりそうなものだが。もしかして、わかっていてやらせたのか？いいんですか？本当にやるんですか？何を言っているんですか？今日という日のために準備してきたんじゃないですか？この日のために、あのモブカオ B を操って世界からヘイトを集めて、その上で、協力されないようにモブガオ A の方をカナリア諸島に軟禁してるんじゃないですか？しかし、F 将軍。F、私はもうそんな名前ではありません。悪の帝国から世界を救う、フランシスコ・フランコですよ。次回、無政府主義に国なし、第4話。全国家消滅、東京は世界防衛評議会だけの中核州です。お楽しみに。